かいいですね。ところどころでね、家族団らんの光景を目にして、いいですね。キャッチボールしてたり、スケボーのね、練習、スケボーとか二輪の中こうやってくねくねする、こうやって乗るスケボーみたいなやつをね、お父さんに手を引いてもらって、こう小さい女の子が練習してたりすると本当にね、泣きそうになりますね。本当にいいですね。家族結婚したいな。いい父親になれる気はしないんですけど、いい夫になれる気もしてないんですけど、結婚はしたいですね。そして子供も欲しいですね。いや、いい土曜日だ。天気もいいし、気温も割と高いし、桜がバッチリだし、最高だ。もうこれは完全に大丈夫ですね。大丈夫ですよ、本当に大丈夫。ああ大丈夫。ああまた公園でね、こうやって家族水入らずの時間を、子供は子供同士でドッジボールやったり、いいですね。そっち移せって感じですよね。そっちを取れよと思うね。取りましょうか。これは盗撮にならないですか。これ盗撮にならないですか。大丈夫ですか。ギリギリですか。顔はわからないですね。こうやってね、あ、ドッジボールじゃない、バレーボールを使って遊んでるんですね。こうやってね、なんかいいですね。この何でもない日常をね、素晴らしいなと思える心を持ちたいですね。もう口に出して言うしかないですからね。いやー素敵だな、最高だな、素晴らしいな、大丈夫だな、素敵だな、最高だな、素晴らしいね、大丈夫だね。もうこの4つあったらもう生きていけるんじゃないかな。今日は3月27日土曜日の午後4時半ぐらいでございます。いや今日も平山茂大丈夫だよと言わせていただいております。すいません、昨日はですね、大丈夫だよと一言も言っておりません。最近言ってない動画もありますが、全て大丈夫だよという意味を持たせてるつもりでございます。いや桜が綺麗だ。ちょっと青空じゃないのがね残念ですが、桜がもう6分7分咲きぐらいでしょうか。非常に綺麗でございますね。いやー素晴らしい。これぐらい、このぐらいが一番いいんじゃないですか。青い葉っぱもね生えてないし、満開よりももう今ぐらいがもうベストなのかもしれませんね。はい、さあ引き続き皆さんいい週末を送ってください。私は明日マッサージに行くかもしれません。ちょっとね、体をしっかり休める一日にしたいと思っております。それでは皆さん、また明日お会いしましょう。お相手は平山茂でございました。ありがとうございました。またおやすみなさい。ありがとうございます。